はい、カツラです。なんかカツラのあの実況チャットのグループがね盛り上がってるので動画撮り始めちゃいました。見て、みんなでやろうっていう。えい、さっきからね、もう一人が足りなくてね、待ったんだけど、これもうカツラチャンネルカツラチャンネル見てる人勢ぞろいでしょ、これね。カツラがいる方はかなりあれだから、カツラがいる方はかなり負ける確率が高いです。カツラがいる方は負けても、カツラがいるからっつって言い訳にできるからね。カツラがいたからまあしょうがないよみたいな感じでね。これ腕比べモードオフになってるけどさ、確か出ちゃう JK さんすごい、なんか26ゲームとかじゃなかったっけ。大丈夫っすか。あ、もうちょっとアーブルさんさ、アーブルさん来ないのかな。ちょっとアーブルさん呼ぶ。ちょっと待って、さっきからさ5人で止まってんだよね。ほんとウケんだけどあ、来た。あ、いいね。あ、カツラチャンネル見てる人ほんといい人ばっかだよね。でもカツラは足引っ張る感じだからね、超楽しいじゃん。全員知ってる人で3対3っていいね。多分みんなカツラの動画見てるから、多分お互いの手の内は分かっているわけですよ。はい、ごめんね、カツラチャンネルの方はあれだよ、カツラがいるからマイナスだよ。カツラできるだけマイナスにならないようにちょっと頑張ろう。じゃあマイナスにならないようにゴブリンを出そう。うちには出ちゃう JK さんとハチミツさん、スイートさんね。あー厳しいなー。アブルさんとカツラロマンさん、カツラロマンさんです。カツラはロマンさんって、あ、カツラロマンさんってあれでしょ、ハチミツさんのもう一人のハチミツさんだよね。名前すごい変わるからすごいおしゃれな名前。さあ、このすごい声もかっこいい。誰の？教えてもらったんだよ。この風船が来るときはこれを使う。このワイバンを出すといいって教えてもらったんだよ。ほらワイバンを出す。ほらワイバンいいね。頑張るぞ。アイバン殺された。やばい、超熱戦、やばい、超熱戦、やばい、出た、そのかっこいいゴーレム出た。ちょっと待って、きつい、やばい、ちょっと待って、やばい、超熱戦じゃない俺のさ、ワイバンなんとか、あ、殺さないで、あー殺された。ちょ、あ、デビル取りすぎちゃダメ、取りすぎないで、あーちょっと待って、ちょっと待って、やばい、攻め込まれてる。ハーピー行け。じゃあ、あっちのハーピーの方がかっこいい、やばい。何そのハーピー、超かっこいいじゃん。でもハーピーにはハーピーを。やばい、俺の外音波はの方がレベルが低い、やばい、すごい大混戦してる、大混戦。このまま40何秒乗り切れれば、乗り切ってもダメか、もっと陣地、あーやめて、あーちょっと攻撃されちゃった。あーほんとごめんね、俺のせいだわ絶対これ。待って、そこにゴーレムはきつい。やばい、ちょっと待ってね。いやー皆さんの乱れてるギャーですよ。ギャー
ありがとう。あれ、もう言葉できないか。いやー、すごい白熱しましたわ。いいね。白熱しました。足引っ張りました。白熱しました。足引っ張りました。いつも通りだね。見て、このカツラのすごい盛り上がってるでしょ。ほら、動画、みんな見しょ、動画見ました。やった。超みんな動画見てくれてる。いや、今白熱したね。なんか回線落ちました。なんか重くなった気がします。うん、なんでだろう。重くなった？そう、かなわないね。もうね、カツラね、あんま育ててない。キメラが出てきたから、もうキメラ出てきた瞬間にもうダメだと思った。そういうモンスターはあまり増やさない方がいいかもしれない。ちゃんと平等に育てないとダメかもしれない。見て、カツラの部屋すごい盛り上がってるよ。うん、楽しかった。楽しかった。私も楽しかった。混戦しましたね。混戦しましたね。混戦って言葉があるのかわからない。混戦しましたね。いいね。アーブルさんがなんか言った。それわかります。いつになるかな、楽しみです。他にも欲しいのいっぱい。あ、さすがアーブルさん、それを分かってくれるアーブルさん、いいね。いや、混戦したわ。もう一回やる？もう一回やりますか？せっかく動画撮り始めたから、もう一回やりますか？あ、やる！さすが、カツラはロマンさん。募集します。募集しますか？あー、みんなやるね。みんなノリが違うね、ほんとはね。やっぱ、いいね。みんなすごい協力体制抜群だわ。そして、ここにスイートくんのフリキティキャットナイスという、ちょっと時差が遅れた感じの言葉、スイートくんらしい。あ、なにこれ、どっちに入ればいいのか、すごい悩むんだけど、これ。じゃあ、さっきこっちだったから、カツラ今度そっちで。アーブルさん、また回線が、あれしてんのかな。はちみつさんとアーブルさんが来るはずなんだけど。あ、なんかうまくシャッフルされてる。次、はちみつさんが今どこいる。あー、いいね。やべ、はちみつさんが金のなる木をあれしてる。いいね。これ超盛り上がるんじゃない。これ一応カツラ超今盛り上がってんだけど、自分の中で。こういうロード時間はこのカツラの頭の華麗なる揺れを見て過ごしてください。よし。じゃあお互い城が、あ、カツラのせいで城が、カツラがいるとね、城がしょぼくなるっていう。あー、またキメラがいる。見ろ、手札がゴミのようだ。頑張るぞ。みんな準備して、おしゃれな言葉準備してるね、みんな。あ、やめて、あ、やめて、やめて、やめて。やめてと思ったけど、こっちもなんか超やった。あ、いいね、いい。
死神のカマの出ましたね。ダブル死神っていこう。あ、え、マジでそんな一気にスライムすごい強いね。スライムあれなんだ、ゴーレムに弱いんだ。じゃあニガミのカバーがなかなか効かないね。いいね。ここにこそっとこうちょっとこそっとアシュラそこに置いたの気づいてるからね。気づいてるけど何もちょっと、あ、いや、さすが誰かが気づいてくれた。いいね、気づいてるけど何もできない。あ、やべ、召喚玉足りねえ。いえいえ、あ、さすが。ちょっと何、あのアシュラ超すごいね、黄金なんだよ。いいね。いいよ。やべ、バルーン出した。バルーン出してきた。バルーン出してきたよ。バルーン、カツラのあれ、カツラのこのあのワイバーン活躍してね。カツラのワイバーンすごいいい感じに活躍してる。あー殺された。あ、あっちに本気を出したゴーレムを出してきた。なんかあと少しなのに、え、なんか攻撃されてる。そんなんじゃダメか、落とされるようになったことか。よし、あ、デビルを出してこのあれをしたい。デビルをここに出して、あのデビルのあのジェギ必殺で、よし、いけ、死に神様いけ。あー、よしよしよし。なんかあれだね、あのこれ勝っても負けても楽しいね今の。あー、レベル上がった。よし、あと少しで12レベルだぞ。たち子供のうちから積んじゃうよ。あー、食料いっぱいになっちゃった。白熱しました。カツラはロマンさん、カツラはロマンさん、ちょっとカツラはやっぱりロマンなの。ありがとう。いや、すごい白熱したわ。いや、これ楽しい動画になってるよ多分ね。いやー、いいね。あれ、あ、いいね。防戦一方でした。あ、確かにね、なんか早い、やっぱなんか早期発見というか早めの出陣は大事なんだよね結構。まあカツラの場合は足を引っ張らないようにすることでもういっぱいいっぱいなんだけど。いや、すごい白熱したわ。なんか楽しい動画になりそう。取れた。あんま動画のことあんま言うのは良くないか。あんま動画言うの良くないよね。まあ、どうせ動画みんな見てくれるから大丈夫。投稿した時に見てくれるよね。先に攻めたのが良かった。で、俺が攻めれたわけじゃないけど。すごい楽しかった。試合でした。すごい楽しかった試合でした。
絆強くなったらどこかに協力で攻めに行きに行きましょう。みんなが強くなったら、そうだね、そうですね。レベル高いな、みんな。なんか水斗くんと俺ね、ほとんど同じレベルだからね。でも水斗くんの方が強いんだけどね。あんま見かけないけど、よかったらやろうよ、今度は。動画見てたらさ。1個溜まってる。今いるフレンドいるかな、フレンド。あ、出ちゃう JK さんがいる。他は、1個溜まってるから出ちゃう JK さんと、10レベル以下が 1.5 倍なんでしょう、ゴブリン。さあ、行け。勝て。パーフェクト、あ、ビクトリー、あ、まあまあビクトリーで、こんなとこでそこら辺で、許しとく。ビクトリー、誰か1対1しま、やりませんか。やります、立てます。あ、さすが。はい、じゃあこれからもこれどんどん使ってやっていってくださいね。本当に、いや嬉しいわね、カツラが、カツラと一緒に戦った友がこうやって皆さんで戦っていただいてるのは嬉しいです。はい、よかったらこれから見てくださいね。友達紹介してね、どんどん友達にいっぱい教えてね、友達にいっぱい教えて、でカツラの動画をみんなにもっと見てもらうように言ってね。みんなにチャンネル登録をみんな言うんだよ、分かった？あ、カツラはロマンさんがカツラさん呼んでる。はい。はい。はい。どうかしましたか？カツラロマンさん、どうかしましたか？ゴールド。ゴールド。はい、何、あ、もう17分になっちゃった。でも桂ロマンさんがなんか言いたそうだから、ちょっと待って、その答えを見てからするか。いや白熱するね。あ、バトル終わった？あ、バトルの募集が終わったのか。あ、いや、この辺に、あれ？どうしたの？あ、スイートくんが入ってこなかったの、またな。あ、いや、カツラ、電波が悪いのね。スイートくん、外いるの？電車乗ってんじゃない？もう。今、カツラは家だから。バリバリ光回線だから、全然大丈夫だよ。カツラはロマンさん募集しますねって言ってるけど、これはカツラに対しての。カツラ入っちゃっていいの？入っちゃったけど大丈夫。おめえじゃねえよって言われたらあれだけど、あれ、なんかあれなんだけど、今さ、チラッと見えたんだけどさ、腕比べモードオフになってたよね。オンにしてくれないとカツラ負けるだけなんだよね。もう一回キメラが入ってるよ、もう一回。キメラしつこいんだけど、キメラやめてや、もうキメラやめてよ。じゃああれがいない、これで狙って、で、大砲で狙って、これやられちゃう前に、あ、もう遅かった。あ、全然壊してくんないんだけど、何これ。出たな、
ゴーレム対策、死神、そして空に浮遊させて、この2つをここにこれを置いて、こいつとなんとか対処させる。あれ、俺の死神消えた？ちょっと待って、ちょっと待っちょ待っちょ待っちょ、ちょまちょまちょちょまちょまちょちょ待ってね、ちょずるずるずる、ちょっと待って、ソロからダメだよ、攻撃しちゃダメ、ちょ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 、よいしょ、なんかすごい相殺されたんだけど、相殺されてんだけど、ちょっと待って待って待って、総裁されてんだけど、頑張ってキメラ、レベル7だけど頑張って、待って待って待って、全然ダメなんだけど、ちょっと待って、あーやられた、ちょっとダメだよ、腕比べモードオフだとダメって、オンだと、オフだとダメだよ、勝てないよ。オンにしたって勝てないんだから、勝てない時のオンだから。いや。動画長くなっちゃったな。あ、隣のトトロさん。よろしくお願いします。よし、じゃあこの辺に動画この辺にしようか、ちょっと長くなっちゃったからね、はい、じゃあこの辺にしたいと思います、じゃあねー。